はい、よろしくお願いします。今回は高校受験対策の詩集シリーズの第3弾をお送りします。で、またね、5問やっていきますので、まずここでね、動画を止めていただいて1回チャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんないのとか、不安なのがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？じゃあ、早速ね、1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。じゃあ、いつも通りね、画面下げますので、お待ちください。動くよ。よいしょ。ほ、すげえ行っちゃったよ。この辺でいいかな。じゃあ行きましょう。で、一応問題はね、ツイッターの方にも貼っておりますので、もしね、使うようだったら使ってみてください。では、まず1番ね、皮脂植物のとこですね。で、皮脂植物、まあ、皮脂とラシっていうグループに大きく分けるとね、分けれますけど、その中で、放線花っていうのがあるんですよ。で、その葉脈、これ葉っぱの脈って書くんですが、葉っぱの模様ね、葉っぱの模様が、網目状に通ってる植物をまとめて、通ってるかな？植物をまとめて一般に何類と言いますかと。で、これ網目状、毛状脈なんて言い方をするんですが、どういう葉っぱかっていうと、葉っぱあるでしょ？それに、まあ、よく見る葉っぱです。こういう感じで、なってるやつ。まあ、ざっくり書くとね、こんな感じ。葉っぱっていうのは大きく分けて2個に分けれるんですが、ちょっともう一個。なんかね、あー、すごい下手くそ。これ、まあ、いいか。これが網目状、毛状脈で、もう一個は平行脈って言って、脈がね、ごめん。こうやって平行になってるやつ。下手くそよ、ごめんね。まあ、これ分かれるんですけど、で、こっちのグループなんて言いますかって。で、答え書いちゃいましょうね。これで、草子葉類って言います。これが答え、今回。この層っていうのは双子の蓋ですよね。二つってことなんですけど、子葉が二つある類なんです。で、子葉って何かっていうと、子供の葉っぱって書きますよね。これは最初に芽が出ます。ね、植物育ててると。で、芽が出た時に、こうなった時に、こう来て、葉っぱ、葉っぱこういう感じ。子供の葉っぱが二枚あるよっていう。これ、草子葉類って言います。で、よく、その草子葉類の特徴として、葉っぱ、まあ、葉っぱって、葉っぱがね、葉脈がこうやって網目状になってると。で、茎を切った時の異観測のね、断面図が、こうやって綺麗になってるよとか。こうやってね。で、根っこが手根っていう、この部分手根なんですけど、と側根っていうのがありますよ、みたいな。これまとめて覚えるものなんですが、まあ、それのグループに入ってるよっていうのが答え。ちなみに右の葉っぱ、平行脈の方は単子葉類って言います。単。つまり子葉、子供の葉っぱが1個しかないんです。芽が出た時にね。で、それ話すとまた長くなってしまうので、前回もね、ちょっと長くなっちゃったんで、これがね、中1の15。で、まとめてありますので、もしね、その単子葉類とかも気になるようだったら、そっちもね、見てもらえたらと思います。では、今回は2番、4番がちょっと難しい目かな。理科が苦手な子にするとね。で、2番行きましょう。硫酸と水酸化バリウム水溶液を中和させると。まあ、中和。これも大事なんですけど、中和もね。で、中和反応で、硫酸バリウムの白い沈殿と水ができると。それちょっと今から話しますね、これ使って。で、この時にできる硫酸バリウムのように、酸の陰イオンとアルカリの陽イオンとが結びついてできる化合物を何と言いますかと。で、これ、ごめんね。イオンがね、苦手な子にしてみたらもう嫌だよね。基本読みたくもないと思うんですけど、ざっくりちょっとイメージをつかんでもらうために少し長く説明します、ここは。で、今、ここに書いてあるのが、これ硫酸なんです。これ H2SO4、これは覚えなくてもいいです。すごいレベル高いとこ狙ってる子なんかは覚えてほしいですけど。で、水酸化バリウム水溶液がこっちなんです。で、混ぜましたって話なんだよね。で、今、イオンの話なので、こっちの硫酸っていうのは、2H プラスっていう、まあ、イオンね。と、SO42 マイナスってイオンを持ってると思ってください。で、それぞれプラスとマイナスのものを持ってるわけですよ。で、こっちもそうです。BA2 プラスっていうのと、2OH マイナスっていうのを持ってる。
で、ここで掴んでほしいのは、プラスっていうのがついてるのは陽イオンなんです。プラスついてるのがね。こっちが陽なの。で、マイナスがくっついてるものを陰イオンっていうんだよね。これまず覚えてください。で、ここでまあ、この、なんだろう、勉強してるところで、酸とアルカリっていう、これグループって言い方をするんですけど、っていう水溶液を酸のグループと、アルカリのグループに分けるんです。で、これは、中学校1年生の時から勉強してる酸性とか、アルカリ性と同じイメージです。でね、今、この H プラスっているじゃないですか。こいつ俺よく酸のボスって言うんですけど、リーダーとかボスって言い方をね。こいつを持ってたら酸性は酸になるんです。だから、こいつは H プラスを持ってるんで、酸ってグループに入るの。硫酸はね。まあ、硫酸って言ってるけどさ。で、もう一個。OH マイナス。これ水酸化物イオンって言うんですけど、こいつを持ってたらアルカリのグループになります。だから、こいつ。こっちね、水酸化バリウムか。水溶液は、アルカリのグループに入るんです。でもそれも覚えてほしいんですけど、まず、これをくっつけたときに、この H プラスと OH マイナス、ここがくっつくことによって、H が2個、O が1個なんで、H2O、つまり水ができます。書いてありましたよね、問題文にも。中和反応では、硫酸バリウムの白い沈殿と水ができるっていう。で、こう水を作って酸性とかアルカリ性の性質を打ち消しちゃうことを中和っていうの。酸性、酸が強かったものにアルカリを混ぜてどんどんね、中和していく。これ中和って言うんですけど。で、今回言われてるのは、硫酸バリウムのように酸の陰イオンでしょ。つまり、酸ってこっちね、こいつ持ってるグループ。酸の陰イオン。つまり残り物です。と、アルカリの陽イオン、残り物です。水を作った、つまり作ってない方の残ったやつ。これくっつけたものが、今回、まあ BA 先に書くんですけど、BASO4 といって、これが硫酸バリウムなのね。で、こうやって水を作った方じゃない残ったものがくっついたものを何て言いますかっていう。あ、それだけなんです、本当は。で、答えから言うと、こういう風に中和させた時に、水じゃなくて残ったものを、塩って書いて、塩って言います。これ答えです。だ正直、塩ってことを覚えてる方は、もう、何こんなに力説しちゃってんのって思うと思うんですよ。思うと思うんですけど、もちろん、中和した時に水ができて残ったものを塩って言うよって、それだけでいいんです、本当は。いいんですけど、この H プラスを持ってる。これ水素イオンね。これ持ってると酸ってグループのリーダー。まあ酸なんだっていう。で、OH マイナス。これが水酸化物イオンなんですけど、こいつを持ってるとアルカリのグループに入るんだよって。で、そこがくっつくから H2O で水ができるんだよみたいな。とこもできれば覚えてほしい。のでちょっとね、話させてもらいました。これ、これ、こういうことするから長くなるんだけどさ。で、これね、復習したい方は、これ3年生ですね。3年生の11。この辺見てみてください。さあ、急ごっか。じゃあ3番いきますね。で、次はもう名前だけです。物質が一定量の水に限度まで溶けてる。水溶液を一般に何水溶液と言いますか？限度まで溶けてる。つまり、水がありますと。まあ、そこに食塩とか溶かすときに、いやもう、これ以上溶けない数字は無理っす、無理っす、みたいな。そのギリギリのとこまで行ったものを、これは何水溶液？だから一応こっちに書こうか。飽和水溶液って言います。この飽和っていうのがもうそれ以上範囲内数限界数っていう状態を表すことね。飽和水蒸気量みたいな天気のところでね、そういう言葉も出てきますけど。まあこれは言葉を覚えておいてください。で、一応書いておきましょう。これはね、1年生の29。ここで登場します。よいしょ。さあ、計算です。行きましょう。ある量のマグネシウムの粉末をステンレス皿にとってガスバーナーで加熱して、マグネシウムを完全に酸化させた。全部酸化させましたよっていう。で、加熱後にできた酸化マグネシウム。
マグネシウムと酸素、まあ燃やすってことは酸素をくっつけることなので、くっつければ酸化マグネシウムができます。いいね、酸素マグネシウムじゃなくて酸化マグネシウムね。で、その質量が加熱前、ここね、加熱前のマグネシウムより 0.6g 増加しましたと。じゃあ、加熱後にできた酸化マグネシウムの質量何グラムか、求めなさいっていう問題。で、マグネシウムを燃やす、つまりマグネシウムと酸素をくっつける計算、もしくは、銅と酸素を計算する問題がほとんどです。計算に関しては。なぜかっていうと、マグネシウムと酸素っていうのはくっつく比率が決まってます。何対何っていう。これ暗記してください。マグネシウムと酸素は3対2なんです。つまり、足すから、これ全部、ここまで覚えてほしいんですけど、3対2なんで、酸化マグネシウムは5になります。3足す2でね。だから3対2対5ってよくあるんですけど。で、これはちょっとプチなんで、プチどうしよう。後で書くか。いや、書き忘れるから書くわ。さっきも言った、銅と酸素。この計算もよく出てきます。こっちは4対1です。だからできた酸化銅は4と1足すから5ね。4対1対5になるんですけど、これも覚えておいてください。で、今回求めたいのが、加熱後にできた酸化マグネシウムなんです。だからここ求めたい。で、求めたいとこなんで、X っておきます。で、マグネシウムか酸素の量が分かれば、もうすぐ計算できるんです。で、問題ちょっと戻ってみると、0.6g 増加したって言ってる。で、これ増加したのってマグネシウムが増加したのか、酸素が増加したのか、これどっちかって言ったら酸素だよね。ここが 0.6 なんです。なぜなら、元々マグネシウムがあって、それを燃やしました。で、そしたら 0.6 増えたってことは、それは空気中にある酸素がここにくっついたんで増えたわけですよ。つまり、増えた 0.6 っていうのは、ここの酸素のことだからね。で、こっちはある量なんで分かんないんです。ここ、ハテナね。分からない。でも、これで計算できます。なぜなら、2つ揃ったから、こことここが。ここ使います。で、あとは、そのまんま、2対5、上ね、イコール 0.6 対 x ってやれば、あと、外、外、中、中だから、比というのはね。で、外かけると 2x。で、中は 5×0.6 なんで3になります。で、両辺2で割れば、これ数学として違うのは、2分の3って書いたらバスです。理科は分数使っちゃいけないので、ちゃんと3割る2を計算して、1.5、ここまで求めてください。で、この計算はよく出てくるんで、この、計算問題だけで1本動画を撮ってあります。で、これが、どこなら右わか、ここでいい。これが2年生の13ですね。もし計算ね、不安な方なんかは結構何問か取り上げてますんで見てみてください。さあ、最後天気図です。晴れを表すのはどれか。で、これ答えから書いちゃいましょう。晴れはいいです。いいね。で、これです。で、まあ、あと上から順番でやってってもいいんですけど、覚えやすいやつからいきます。で、ちなみに天気って晴れとか曇りとか雨ってイメージがあるんですけど、晴れのもう一個上があります。快晴です。快晴。で、この中でもう何もないと。もう雲が何もないじゃんみたいなイメージ。これが快晴ね。快晴。で、縦一本入ると晴れになります。で、二重丸が曇りです。で、これが雪です。雪。雨は黒で塗りつぶしたやつね。っていう感じ。まあ、ぜひね、覚えておいてください。で、これね、中2の54なんですけど、自分2012年にこの活動を始めたんですよ。で、2012年に撮った動画なんですね。で、ものすごい版書が今と違うというか、もう下手くそでしょうがないんで、これ絶対撮り直すんですけど、4月からね、撮り直しやっていこうと思うんで、申し訳ない。で、ちなみに、その動画の中で雪間違ってるんですよ。こう書いてんの。一応訂正は入ってるんですけど、なんかこれ気をつけてください。横棒ね、雪は。もうね、そう。間違えとってこれ言っても力説ならないんですけど、ぜひね、まあ、こんな感じで使えそうだったら、ぜひね、使ってみてください。
では今回は高校受験対策の四種シリーズの第3弾をお送りしました。今回もね、最後までご視聴いただいて本当にありがとうございました。でひとまず、5までは頑張ろうと思いますので、次回ちょっと遅れるかもしれないんですけど、第4弾ね、撮っていきますんで、もしよかったら次回の方も見てみてください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。